では、皆さん、こんばんは。MSD の増田です。で、本日6回目ですかね、となる、宮崎シンポジウムです。で、今回は、まあ、前回も引き続きなんですけど、宮崎から世界へという形で、今回、ちょっとこう、川越さんから、食品を海外にこう、輸出するっていうところとか、まあ、あと、まあ、クイザさんも補足で、例えばなんかこう、物流でこう、海外に出すときにはどういったものが必要なのかとか、なんかそういったことも参考にしながら、で、逆にこう、海外に出したい企業さんとかが、まあ、いたときに、ちょっとこう、どういうふうにこう、今後、まあ、つなげていけたらいいかなっていうところとかも、いろんなちょっとこう、お話になればと思いますので、本日はよろしくお願いします。お願いします。じゃあ、早速、川越さん、ちょっと今回インタビューさせてもらうんですけど、皆さんから、はい、ちょっとご自己紹介を簡単にしていただいてもよろしいですか？はい、こんばんは、はじめまして。宮崎県のワールドワイドトレードの川越と申します。よろしくお願いします。お願いします。はい、弊社はですね、まあ、基本、私は、基本的には宮崎県の、まあ、食材、をメインに、いろんな国へ輸出していることと、あとは逆に海外の商材を輸入して、国内でのこう販売をしています。今私の事業の核となっているのは、今回ちょっとタイの方にもお送りさせていただいた、食肉ですね。牛肉、宮崎県の牛肉、豚肉、鶏肉。鶏肉に関してはちょっと今鳥インフルの関係などで、うまくこう送れない部分があるんですけれども、基本的には、鶏、豚、牛の食肉をメインに、まあ、いろんな国に輸出をしています。基本的には宮崎県産品をメインにお取り扱いをしているんですけれども、まあ、要望があったものに対して、まあ、国内で探してそれをお客様のもとに届けるっていうことをやっています。で、今回こういったご縁をいただいてですね、まあ、栗田さんと一緒にタイで、宮崎県の商材を複数の飲食店様に、輸出をして、現地で宮崎県の商材を活用した、プロモーションを行いました。それが昨年の、3月ですよね。今年の3月から、まあ、3月末まで1ヶ月間ほど行いまして、まあ、どれも好評でいいこうお言葉をいただいたので、今後宮崎県の商材をですね、数多くこういろんなものをもっとこうタイに、まあ、いろんな国に輸出こうできるように、取り組んでいきたいと思っています。はい、ありがとうございます。はい、実際ちょっとこう前回もあったんですけど、栗田さん、はい、その宮崎のものをタイに持っていったところでのこの反応とかもちょっとよければ教えてもらえれば。そうですね、この前その川越さんのところから依頼を受けてやったもので、牛肉ですね、宮崎牛と、あとは餃子で肉巻きおにぎりと水産加工品などを、輸入しまして、あとお芋ですね。で、一番やっぱり評判良かったのは宮崎牛でしたね。今まで食べたことがないとか、もうタイ人の方もすごく喜んでいて、まあ宮崎牛に関してはリピートというか2回目の反応もいただいて、こっち側で輸入し終わりました。それ以外にもやっぱり餃子は2番目に評判が良かったですね。あとは個人的には肉巻きおにぎりと焼き芋、これがちょっといろんなちっちゃい子とかそういったところにも評判よく出てました。はい、ありがとうございます。実際なんかこう海外に出すときっ
って結構いろいろ難しいことが多いんですか、川越さん。こうなんかこうイメージどんな風にその、はい、例えば結構周りでもなんか海外に出したいっていう人はいるんですけど、はい、実際になんか難しかったり何をどういう手順を踏んだらいいのかがよく分からなかったりするんですけど、はい、そうですね、もちろん国によってもその制度が違ったり輸入時の、まあ、条件っていうのが、まあ、輸出時もそうなんですけれども条件がいろいろ違ってくるんですけれども、私がこう輸出をしている、まあ、国で例を挙げると、例えば香港の国なんかは、基本は輸入で8割9割を賄っている国になってます。なので、基本的には外からこう、まあ、入れる現地の香港側が輸入するものっていうのは基本的にはこう他の、例えば、まあ、例に挙げるとアメリカだったり、まあ、タイだったり、そういったところよりかはこう基準っていうのがちょっと低くはなっています。ですけれども、その中でも やはり食肉関係、先ほど私が、まあ、メインとしている鶏豚牛の肉なんかは、基本的には国が、まあ、認定している屠畜場、屠殺場で、屠畜をしてカットをして検査を受けたものではないと輸出ができないっていう風になってますんで、やっぱりこう他の加工品と比べてやっぱり生のこう食肉においてはこうちょっと輸出時に他の食品よりかは大変かなっていうようなやっていて、そういう感じはあります。国によってもこういろいろやはり違いますので、ルールがそこをこう輸出をまずする前に、私も気をつけてこう調べるようにはしてます。例えばその生物だったらっていうのと加工品だったらっていうのも全然違うんですか、そのルールって。そうですね、加工品に関しても例えば火が通っているものと火が通ってないものでもまたこうちょっと輸出の輸出しやすさが違ってきますし、ですね、違ってきます。実際ここなんかこう宮崎だったらこうどういうふうにこうなんかこうこういう海外に持っていきたいんですけどって言ってこう川越さんのところに相談来られるんですか。そうですね、まあ、そのパターンもありますし、まあ、こう毎日いろんな国の方とこうコンタクトをして販路をこう探している中で、例えば逆に向こう先方さんの方、バイヤーさんの方から例えば何が欲しい、宮崎牛が欲しい、例えば、国産の豚肉が欲しい、鶏肉が欲しいっていうようなこう指名がある場合もありますので、そうなった時は探すのが結構分かりやすいので、ピンポイントでこう提案ができるかなっていうところがあります。どういうのが実際こう海外でよく売れたりとかで、こういう例えばものだったらチャンスだ、海外に出すのはチャンスだよとかっていうのなんかあるんですか、ありますか、そういうジャンルといいますか。どうですかね、まあ今現状だと食肉に特化していろいろ見てますんで、またこう牛肉豚肉でもちょっと違ってくるんですけど、牛肉であればよりこうブランド名がしっかりついているものっていうのがやっぱり好まれるかなっていうのがあります。例えば、宮崎牛であったり近江牛とか神戸牛とか、そういったこうブランド名がしっかりついているものの方が海外の方も名前を知ってますので、飛びつきやすいっていう感覚はあります。逆に豚肉になるとあんまりこうブランド名っていうのはそこまでこう関係なくて、例えば、黒豚なのか白豚なのかっていうところが重要になってくるのかなっていう、今までこう、まあ、ちょっと 2,3 年やっててですね、そういったイメージはあります。別に魚とかでもいいんですかね。
そうですね、魚は、はい、魚でももちろんいいんですけれども、今現状弊社が、私がその鮮魚関係っていうのはちょっと着手してないので、こう詳しいことがあんまり言えないですね。はい、クリアさんあれなのか分かるんですけど、その物々によってそのライセンスって違うんですか、取り扱うみたいな。そうですね、やっぱ違ってきて、でもともと輸入する側のライセンスって言われるものがあって、まあ、牛肉を輸入しますよとか食品輸入するのでっていうライセンスをまず持ってないと始まらないっていうのがありますね。で昔なんですけど、そのまだそのコロナの前にマスクを日本からタイに輸入してたんですよ。ただタイ側の方がライセンスも何も持たずに日本のマスクを輸入したいっつって輸入してきて、港で止められて、あなた何も許可持ってませんよねっていう話になって、釣ったもん出したことがあるので、やっぱり輸入前とかはそういった相手国側の規制だったり、その取引をしている相手がそのちゃんとライセンスを取ってるかとか、そういったのを調べてからスタートしないととんでもないことになります。で、あとまあ食品に関しても、生ものだったらここ、加工食品だったらこことかいうような形で、許可を取らないといけないので、一商品、じゃあ一アイテム一許可みたいな感じですよね。まあ言うたら、まあお酒で言う、まあお酒はちょっといろいろとあれなんですけど、例えば黒霧島の黒は黒の許可、白霧島の許可、赤霧島の許可みたいな形で、それぞれ許可を取って輸入ができるっていうようなのもあるので、結構時間かかります、一番最初に輸入をするとなると。なので今回も川越さんにお願いしてやってもらったのは、加工食品に関しても製造工場さんから、製造工程または成分表、まあ、その工場の営業許可書だったり、そういったものをもらって、こっちでその機関に登録をして許可が出てから輸入をし手続きをするっていうような形でやってました。うん、出したいって言ったからといってすぐできるもんじゃないんですね。やっぱこそできるもんじゃないですね。はい、なのでいろいろと事前に調べてからの方がいいので、まあ、そこら辺なんかあれば川越さんなり私なりに聞けば、それぞれ日本側と、まあ、タイ側の方の規制等々は調べてご案内することはできます。実際今ちょっとこう聞かれてる方とかで、2人に質問とかがおっしゃれば、ぜひ言ってください、この機会に。で、事前にもしちょっと質問があったケースはちょっとまた質問しますので、最初質問するときって何が一番大変ですか？こう、そのライセンスの部分が一番大きいですかね。まあ、それがないと多分輸入者になれないので、はい、そこを取って、で、それは次はあと何を輸入するか、で、それをこっち側で規制があるのかないのか、必要な書類は何なのかとかいうのは、まあ、税関だったり、そういった許可を出す機関のところにお伺い立てて、これとこれとこれは出してくださいみたいな形から、で、そこで許可出てから、やっと実際に輸出の手続きができます。なかなか大変なプロセスなんですね。そういうところを逆に言ったら、川越さんのところとかは、まあ、逆にそのもうすでにこうルートがあるから、早いっていうことなんですか？海外に出すっていうところは。まあ、海外、その輸出した経験がある工場さんだったり、うん、メーカーさんとかであれば書類をすぐ出していただけるので、やっぱりそういうのは楽ですよね。はい。そこで食品、まあ、メインでされてますけど、逆にちょっと今、聞かれてる方とかでは、
例えば福祉系とか介護機器とかの人もいらっしゃるんですね。逆にそういった人が海外に出すっていう時も肯定的には一緒なんですか？一緒ですね。やはりそのちょっと僕も今まだ不勉強なところがあるんですけど、そういったこっち側に輸入できるできないっていうのは一回ちょっと調べた上で、まあ、どういった目的でどういったのを使いますっていうので調べることはできますね。で問題なければ取引さえ行ってもらえれば物流は輸入はできると思います。ちょっとこうね、相談があったケースがあるので、はい、まあ、ぜひその辺はちょっとまた改めてちょっとこう確認させてもらったりとかすると思いますが、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。川越さんとかだったらこう今後宮崎とか今、まあ、ちょっとこう宮崎で住まれてると思うんですけど、まあ、実際にこうちょっと今の宮崎の現状とかのお話も聞きたいっていう質問があったんですが、ちょっとそのあたりもちょっと伺ってもよろしいですか？はい、現状っていうのは、その輸出食品とか、食品輸出関係とかも、はい。そうですね、今現状その地域のこう商社機能を持っているところは、まあ、他の県よりかは少ないんですけれども、結構企業様の自体で、まあ、展示会だったり海外のこうフェアっていうのを出展して自分たちでこう輸出をしていこうっていう企業様も結構多いようなイメージがありますね。ですけど、まあ、そこでちょっとやっぱりネックになってくるのが海外の、まあ、どうしても人たちと、まあ、やり取りになりますので、まあ、もちろん先ほど栗田さんがおっしゃったように、輸入時輸出時にどういった書類が必要なのか、どういった資料が必要なのか、まあ、向こうの買い手の方はそれを知ってて当たり前と思ってやっぱり聞いてきますので、まあ、そこがこうやっぱり第一関門として引っかかるのと、やっぱりまあ価格の交渉だったり、だったらいざ出すってなった時にどういうこう組み方をすれば一番最短で、まあ、安くで、商品を現地に送れるかっていうところもやっぱりこうネックになってくると思うので、やっぱりそういったところ多くはなってきてるんですけれども、やっぱりなかなかこう輸出しきれてない、成功しきってないっていうところはありますね。なので、まあ、そういった企業様のために、できるだけこう、まあ、力になれるように弊社としてもこう頑張ってるところではあります。その今回のケース行くと別に県外でも普通に問題ないですか？例えば和歌山県とか。そうですね、もちろん問題ないです。で別にその物も問わずで食品関係であれば別に問題ない。そうですね、まあ、現地にこう、まあ、一番重要になってくるのがやっぱり何でもはこう遅れないので、現地で、まあ、実際にこうオファーがあって、まあ、魅力がある商材っていうところが一番重要になってくると思いますので、送ったはいいけどやっぱりなかなかこう2回目3回目が続かないっていうことも多いので、より現地のこう思考を聞いて、やっぱり輸出する必要がこうあるかなっていうのは思います。そういう意味では現地の人とのなんかこう事前に分かったら一番いいですよね。そうですね、以前まではこうやっぱりフェアだったりそういった展示会とかで、はい、実際にやっぱり試食をしてみて美味しい、うん、だったら興味を持って買いたいっていうことができるんですけれども、うん、まあ、今現状をなかなかこうコロナ禍で、そういったこともできないので、そうですね、ちょっと難しい状態ではあります。こうやって栗田さんみたいにも現地にいてある程度分かった上でやるならいいんですけどね、なかなかこう他の国はっていうところがあるんですね。そうですね、
すみません、柳と申します。結構こう輸入輸出とかで、まあ、近年ですよね、最近でやっぱりどっちかっていうとアマゾンとかが個人でね言えば海外の売買ができるようになったとかっていう部分で、でまあ今日ここ入る前にお話してた内容で、まあ、言えば日本のこのマーケットっていう部分が、まあ、今後どうしても海外をこう言えば市場としてもう見ていかないとこれ結構厳しくなってくるのかなっていう部分があると。で僕がまあ実際にその海外のマーケットから見た日本っていう部分を結構こう日本人の方で結構多いのがメイドインジャパンっていうところにすごくこうブランドがあるぞってこう思いがちな部分がすごく強すぎるのかなっていうのがまず1点と、あとはそのやっぱり日本っていうのが今もう本当に世界から見て結構こう物価が安い国っていうようなこう認識があったりするわけなんですね。まあ、そういった部分でじゃあ日本マーケットで、まあ、日本に住んでいながら日本マーケットだけでってなってくると、でしかもこれ今コロナとかという部分でいろんな国がもうこう寸断されていってる時に、じゃあ本当に次 何が来るのかどうなるのかっていうのをこうすごくこう考えていかないといけない時なのかなと。でそういった部分ですごくこの貿易っていうのは逆に、まあ、ある意味はこう何て言うんですかね、これからさらにこう注目するっていうんですかね、意識して、まあ、取り組むべきことなのかなと。で今日僕は昼たまたま中国の知人一緒に、まあ、ビジネスしてるものから連絡があって、日本から出したいもの、ほんで中国から出したいものって言って、でじゃあ一体何をしてるのって言ったら、今まではどっちかというと商品をね、自分のところの商品を自社の製品を日本にっていうのでずっとやってきた、まあ、アパレル関係の仕事してた人間なんですけども、今も中国すごく貿易のライセンスを取って貿易を始めてる会社が多いんだって言ってたんですよね。でやっぱりもうそのやっぱり勢いのある中国とかってやっぱりその辺すごくこうマーケットがそういった部分で動いてきていると。で日本っていうのはやっぱその辺なんかすごくまだまだなんていうんですかね、まあ、今日時点で僕もそうなんですけども、その貿易とかっていうことに対する知識がものすごく低いような感じがするんですよね。まあ、感じがするというよりは低いと思うんですよね。でそのまあね、今日本で僕その専門家の方っていうかにお聞きしたいのが、その例えばロット数とかね、どれぐらいの言えば量から例えばじゃ輸出ができるのかどうかであったりとか、まあ、その言えばその契約面であったりね、まあ、そういうどういう契約をするとじゃあ取り扱っていただけるのかどうかとか、であとそのね結局その行った前は先ほどのニーズとかもそうなんですけども、じゃあ現地の方でじゃあ実際にそれをさばいてくれる業者さんがいるのかどうか、はたまたその言えばマーケティングとか販売先まで自分たちである程度こう開拓していかないといけないのかどうか、これまあ、私でももうマスターの方も医療系の仕事をメインにしてるんですけども、結局それどんな問題でもそうなんですけども、窓口がわからないっていうケースがもうほとんどだと思うんですよね。医療もね、結局じゃあ病気になったらどうしたらいいのとか、じゃあもう今コロナワクチンの問題で誰に聞くと真実を知ってるのとか、まあ、いろんなことがこう、もうね、でもネットで調べたらなんとなくの情報は出てくるけども、それももうこう、確証が得たものでないと。まあ、そういったところで何かこう、まあ、貿易っていうこともそうですけどもね、まあ、ね、日本今、インバウンドって言ってね、もうそこに頼らないと仕方がないのかなと。で、そのインバウンドって言っても、あくまで観光っていう部分でいくと、そういったね、製品生産とかね、そういった部分とはまた全然違う部分にはなってくると。でそういった部分でなんかこう、何て言うんですかね、貿易っていう部分を、なんかこう、よりこう、何て言うんですか、利用できる利用者の方、で今後その利用する可能性のある方たちに対して、なんかどういう説明っていうんですかね、どういうアプローチの仕方で、こんなものならすぐ出せるよとか、まあ、問い合わせしてもどう問い合わせしていいかわからなかったりとかも
ね、先ほどのどこに行けばいいの、でもじゃあ一体どういう内容を聞けばいいのとかっていう部分で、ね、なんかその辺をなんかこうマーケット的にもそうですし、あのタイ、例えばタイならタイのマーケット的にもそうですし、あのそのね貿易を実際にこうやられている専門家との方々としてなんかこうご意見を聞かせていただきたいなと思うんですけども、いかがでしょうか。クレトさんいかがですか。これ僕ですね僕ですかだいぶ難しい質問というかあれなんですけど、まあ、取引する以上はやっぱどっかしらのターゲットのお客さんを見つけないといけないと思うんですよね。まあ、例えば僕がどっかの農家で何かを作っていて、それを海外に出したいって思えば、直接もうその例えばタイに出したければタイでそういうものを買ってくれる人をネットで探すとか、逆にも商社さんというかね、その川越さんのようなところの方に話を持っていって、で何かいろいろ話を聞いて、海外どこに出したらいいですかとか、なんか取引ありますかみたいな話をすることがスタートかなとは思いますね。あとはそのなんか県とかがそのまあ今はコロナであれなんですけど、マッチングみたいな展示会とか商談会みたいなやつとかもあるので、そういった情報をもとに、まあ、商談会に行ってみたりとか展示会に展示したりして、逆にバイヤーさんを見つけるとかいうところからスタートじゃないですかね、ゼロであれば。うん、基本ね、やっぱりその、まあ、実際に海外マーケットを意識されている企業さんだったり、例えば、ね、はい、メーカーさんだったりとかっていう会社もすでに多分もう、まあ、今までで、ね、やっぱりこう動いてこられたり、まあ、それのやっぱりこう知識っていうのはあられると思うんですよね。でも逆に全くそういったところを意識してない買って、これから意識せざるを得なかったり、また今まで意識はしてなかったけども、逆にそういったね、いや、出せるんであれば全然出したいよっていう可能性のあるマーケットっていうのがやっぱり、これからだと思うんですよね。で、じゃあ僕も実際に海外行ってて、よくあるのは、もう向こうですごく欲しがられてる商品っていうのは聞いたりするわけですよ、ね。はいはいはい。で、でもまあ日本側でもまあ、そういったところは、もう言えば作ってるところは、まあ調べれば出てきますし、まあ、知り合いでいたりね、まあ、言えば3人ぐらい当たれば、そういったところに必ずこう当たったりしますよね。でも、ただ、この本当に貿易っていうのは、この間のブラックボックスみたいな、もうニーズあるよって言って、出したい人もいてるんだけど、もう実際にこの間のブラックボックスで、結構やっぱり先ほどの教えていただいた法律面とか、まあ、日本の法律もあれば、海外のね、受け皿の方の法律もあるわけですから、まあ、そこって本当に難しいブラックボックスだと思うんですよね。でここを、まあ、故にここが本当に僕は、今、これからのビジネス資料はすごくあると思うんですよ。ブラックボックスが故に。でもね、そこもなんかこう、これからなんかこう、わかりやすくっていうんですかね。宮崎のそういったもう生産者の方とかに対してもそうですしね。あとはそのニーズ付けですよね。っていう部分でも、何か まとまって紹介できたら楽な部分で、ね、栗田さんとかあられると思うんですよね。はい。一個これ売りたいって言われても、一つのものを売るのって大変じゃないですか。ちょっとそれは難しいですね。めちゃくちゃいい耳かきあるんですよって言っても、いやいや、なかなかそれを貿易っていうところにはね、もうそうやってもアマゾン逆に使った方がいいかもわからないですし。そうですね。うん、でも、やっぱりある程度のグロスでとかって言って、でそれでもまあ言えば、まとまった商品群、例えば商材としてね、商社さんとかならね、まとまった商材として、まあ、ここから選んでいただけますよっていうような状況が取れたり。まあ、それがまあ一つの業種業態で、まとまれば例えば健康医療フェアとかね、医療エキスポとかいろんな部分ね、健康博覧会とか、まあ、いろんなこうメーカーさんのね、同業種のああいう博覧会とかもあると思うんですけども。なんかその辺がね、なんかこう、川上さん、なんかこう、ないですかね、こう専門家の方の。そうですね、まあ、先ほどそれこそおっしゃったように、もちろんこうたくさん出すことが今一番理想ではあるんですけれども、
もちろん1回のオーダーで、じゃあコンテナ1本、2本買いたいですよっていう、そういった、まあ、あのオーダーが来れば、まあ嬉しいは嬉しいんですけれども、なかなかまあそうは いかないので、まあ、弊社はあの、まあ、地域のこう小さなあの商社ですので、ロット数はその買い手さんの方にこう合わせてこう寄り添った形で提案するようにはしてます。なので、まあ、小ロットからでも例えば、まあ、牛肉とは言っても、まあ、100キロ200キロ普通のところだとそれぐらいの単位なんですけれども、例えばまあ20キロからでもいいですよ、30キロからでもいいですよっていうような、まあ、ちょっとこうハードルを低くしてですね、あの現地のあのシムゲチの方にも、まあ、トライアルみたいな形で一度こう試食をしていただいて、ものが良ければ次また購入っていうようなこう段階を踏んでもらってるのでですね、こう、まあ、ロットの部分でいくとこう小ロットでもこう弊社はあの輸出できるかなっていうところはあります。やっぱりそれ、そのお話していくと、そのやっぱ改定ですよね、まあ、ニーズっていうか、はい、そうですね、割りですよね、はい、まあ、そこをきっちりとこう開拓していって仕組み化っていうんですかね、こう、そうですね、できるんであれば、でも僕らはやっぱりこれから本当にそのこうマッチングの時代だと思うんです。今までは本当に大きい大手さんが、ね、大手のところを使って大手の企業とってみたいな、こういう、もう本当にトレードですよね。トレーディングがもう本当に主だったと思うんですけども。ね、よりそれはもうね、今、まあ、日本国内もそうですけども、あの、よりこう、なんていうんですかね、あの、まあ、小さくてたあれですけどもね、よりあの小型化されて、あの、まあ、言えば商売しやすくなってる状況っていうのはもう世界中でこうできてきてるんですけども、やっぱりいろんなところでなかなかそこが、こう、 うまくいかないケース、まだね、現実味を帯びてないケースが多いのかなと。まあでもやっぱりそこをやっぱり作っていきたいというのが、まあ今回のね、この、こういう、あの、会の主っていうんですかね。まあいろんな人たちが集まれば、この実現性というのはぐっとこう現実味を帯びるのかなっていうのが、まあ一番ですから。いや、本当になんか、でもう結構そういう話って今たくさんこれから出てくると思うんですよ。うん。なので、可能性はね、やっぱりすごくあるし、やっぱりこう、それによって助かる人たちもいけるし、あとはもう僕が知ってる限りでは、あの、ね、まあ、タイとかもそうですし、東南アジアとかって、あの、今、あの、中古がダメやったりするじゃないですか。あの、まあ、医療機器とかでね、僕、あの、医療関係なんで、あの、日本のね、中古の医療機器を、あの、出せば、いいんじゃないのみたいな話でよくあるんですけども、なかなか今度受け皿側がね、法律的にアウトっていうのが、まあ、中古車とか、まあ、あの、バイクとかもそうですね、中古車がダメですよっていう国があったりとかするんで、まあ、その辺でなんか、あの、今後なんかこう、可能性があるような、こう、商材とかってなんかこう、何かないんですかね、あげれないっていうか、こんなものがいいんじゃない、食材もそうだし。こういう人たちがね、声を上げてきてくれっていうような ものがあれば、なんかそういう意味でも、なんか私、なんか自分たちの中だったら、あんまりなんかこう、ニーズがないかなと思ってても、なんか外から見たらめちゃくちゃニーズあるんじゃないかっていうのって結構あったりするので、それこそなんか和歌山とかであったら、みかんって結構、和歌山県内だったらちょっとこう、皆さんみかん持ってるんで、なかなか難しいですけど、逆に県外の人からしたらみかん、いや、絶対欲しいよみたいなことにもなるわけなんで、なんかそういった意味で、なんかこう、宮崎から、ね、その外に出すっていう時に、宮崎の中だったらいっぱいですけど、外に出した時にはすごくニーズがあるものとかってなんかあったりするのかなと思うんですけど、なんかそういうのって、こう、ありますか？まあ、現状で言うと、そうですね。まあ、今ちょっとお肉に特化してしか見てないので、他の部分をこう、例えばこれもあれもっていうようなちょっと、まあ、余裕が実際はないので、ちょっとこう明確なことは言えないんですけれども、
やっぱり宮崎でも鮮魚関係をこうたくさんいろんな国に出しているところがありますし、特にまあ牛肉で言えば、宮崎牛なんかはそれこそ EU 向けだったり、米国向けに、まあ、かなりの量を輸出しているっていうのを現状聞いてますので、向こうではこう需要があるのかなっていうような、まあ、こういったコロナの状態でもかなりの量が輸出成功してますので、需要はあるんじゃないかなってこれからも思いますね。はい、機械関係はどうなんですか。まあ、それこそね、こういう僕らってもう医療機器ですよね。介護とかもそうですし、やっぱ介護のニーズってやっぱり東南アジアから日本に向けて の, あのニーズっていうのはすごいやっぱ効くんですよ。東南アジアから日本にってことですね。そうです。欲しいっていう部分ですよね。あ、欲しいってことですよね。うん、だと思います。今後、まあ、タイも少子高齢化というか、うん、まあ、正直なところ、平均寿命はまだ日本よりは早い状況にはなってるんですけど、結構皆さん健康志向にはなってきてるっていうのがあって、結構そういう医療とか介護施設だったりとか、まあ、そういったのは今後必要になってくるんじゃないかというふうな形で僕らの中でも話が出ますね。はい、貿易的にはそんななんか、さっきの法律とかでなんかあるんですかね、サイズ感とか。すいません、そこはちょっと専門外だったので調べますいやでもね、なんかその意外といいとこまで行ったんだけど、ダメやったみたいなのがね。ほんで出すには解体しないと出せなかったりとか、まあ、いや、そのままも梱包して持ってきたりとかいう話も聞いたことはありますので、はい、まあね、車とかだったら完成品はダメ、まあ、中古の完成品はダメとかいう国もあるので、そういったところはまあ解体して送ったりとか、ね、なんかパーツ OK みたいな、はい、はい、とは聞いたことありますけど、まあ、医療機器にはそういう話はあまり聞いたことはないですね。ちなみにあれ、まあ、すごい素人っていうか疑問なんですけど、例えばタイとか、まあ、東南アジアですよね。で、まあ、中国とかも東アジア、韓国って。でも日本はやっぱりこれ島国なんで、結構こう分からない部分があるんですけど、まあ、日本からじゃあタイ行く、タイから運ぶのと、まあ言えば、例えばじゃあその陸路でね、ヨーロッパからタイに運ぶっていうんであれば、ちょっと中国はちょっと今回ちょっとないっていう前提で、ヨーロッパ to タイ、ね、日本 to タイみたいな、そういったもうコスト的にどんな感じなんですかね。いや、コストはちょっと何とも言えないところがありますね。まあ、現在は、うん。はい。やっぱりね、結構まあ日本にあって海外にないものだけを探していくと結構難しい部分あるじゃないですか、もう今この世界の。はい、そうですね、はい、うん、でやっぱり中国とかすごい勢いで今ね、言葉がちょっと問題あるかもわからないですけど、進行っていうんですか、どんどん企業が進出ですよね、企業がすごい進出していってるっていうところで、でもやっぱりその東南アジアの人たちってやっぱりそこはこう結構、まあ、僕ベトナムよく行ってたんですけども、日本というところはちょっと蔑視してくれてる部分がまだあるっていう部分で、僕はそれもビジネス指導だと思うんですよね。まあ、韓国企業のものよりは、どっちかというとまだ日本企業の方がっていう部分があったりとかもするんで、そういった部分でね、なんかこう可能性のある商材をね、なんかどんどんと探していく。であとはそのマーケットの開拓ですよね。なんかよりニーズを探っていく。で、そのマーケットすでに持っている日本企業を探していくであったりとか、まあまあまだね、そのまあ本当にまだマーケティングの時期だと思うんですよね。宮崎県内だけを見てもそうですし、うん、なんかその辺でね、なんかこう、いろいろとこう、ヒントになるようなね、こう、キーワードがいろいろと伝えいただければ、なんかこう、次のステップに進めるんじゃないかなっていう部分ですよね。まあ、食品とかで言うと、結構簡単なものだったりすると、
こっちで作っちゃうっていう企業さんも多いですね。だからまあ今回も前回宮崎の餃子を送ってもらってすごく評判はいいんですよね。ただ餃子こっちで作っちゃってる企業さんがあるんですよね。ってなるとまあ味は全然宮崎から持ってきた方が美味しいのは誰しもわかるんですけど、もうこっちで低コストで作ってもあるから、まあ、わざわざっていうような発想の方も多いですね、そのお店側としても。だから逆に僕もいいものがあるんだったら逆にもう工場自体はこっちに作るとか、もう海外で作って逆に日本に持ってっちゃうとか、そういったのも今後ありなのかなっていうふうにも最近思ってますね。まあ、その土地とか、まあ、土の土壌とかもいろいろあるとは思うんですけど、なんかこっち側で、まあ、特に宮崎南国、まあ、タイも南国みたいなところで何か共通なものとかがあれば、こっちで作って安いコストで作って加工して日本に持っていくっていうものがなんかあれば、ちょっとトライしてみたいですね。まあ、生産の部分ですよね。ですね。でも本当にまだまだなんかこう探っていけば可能性っていうのがあったり、で今はもうあのコロナでね、やっぱりその、まあ、これも本当に世界中、あの僕がまあ、ね、知人がいる国に聞いていっても、やっぱりあの日本の状況とほぼ同様な感じですよね、まあ、伝え聞く部分には。まあ、どこの国も同じなんだなっていう。まあ、僕はあの京都に住んでるんですけども、あの本当にすごい数の空きテナントがある状況で、で特にね、なんていうんですかね、大手の企業、フランチャイズのような店舗からもう足早に撤退していってるようなイメージがあって。まあでも、まあこれをまああえてチャンスと捉えるんであれば、まあね、ポジティブにこれはチャンスだと捉えていくべきだと思うんですね。もうそれしか仕方がないんで。まあそういった部分であれば、まだまだこのね、全然再構築していく。で、再構築っていう部分でも僕はこの、なんちゅうんですかね、今までにあったもの、だからもう言えばコロナ前ですよね。コロナ前の状況に戻すっていう感覚じゃなくて、やっぱり新しいものを作っていくっていうんですかね。まあ、貿易もそうだと思うんですよね。皆さんの、ね、もう僕らの頭の中にあるそういった感覚の言葉だけじゃなくて、なんかこう、新しい、なんかこう、まあ、ルートもそうですし、マーケットもそうですし、ね、やり方もそうですし、システムもそうですし、何かこう、次のなんかこう、指針をね、なんかこう、作っていけたらなとは思いますよね。特にね、東南アジアマーケットとかって、もともとが熱い熱いって言ってね、日本企業行こうと思っても、なかなか難攻不落な部分あったじゃないですか。でもね、現地におられたら、よくよくあれだと思うんですけども。まあ、そこにやっぱり、再度、ね、向かっていくっていう部分では。あとは、もう一回、その日本のブランドもそうですし、宮崎とかというブランドもそうですし、まあ、それもね、今までのやり方じゃなくて、ね、例えば、ね、食肉一つとってもね、全然、うち実家肉屋やったんですけどもね、そうです、実家、肉屋、精肉店だったんですけどね。言えばもう本当に氷、僕らは逆に氷で潰れてったんですね、大手スーパーさんの流れで。実家とかを今商売してないんですけども。まあそういった時代の流れがあるじゃないですか。でもまあそういった流れも組んで、でもやっぱりこれからのっていう部分で。で、ブランドもやっぱり誰かが、なんていうんですか、プロモーションかけたからブランドとして認知されてるわけじゃないですか。の神戸ビーフってね、やっぱ中国の方はみんな神戸ビーフって言うんですよね。あれでも絶対誰かが何か伝えたり、プロモーションがあったから、あの状態ができてると思うんですよね。ね、神戸の牛が歩いていたわけじゃないと思うんだよね、海を渡って。っていうところでは、まあ、そのブランディングという部分はやっぱり人が作っていく部分っていうのもあるんで、まだまだそのプロモーションという部分でも、力の入れ方一つでは、違った展開も生み出せるのかなとかとは思ったりもしてて。だからそれとも、うん、川越さんもさっき最初言ってたね、ブランドがついてた方が肉は売れるっていう話でいくと、宮崎自体にこうどんどんこうブランドがね、ついていって、宮崎のもんなら何でも売れるみたいな感じになれば一番いいですね。それはそうですね。そうですね。
一番まあ理想ではありますね、うん、まあとは言ってもやっぱり価格だったり、そうですね、そういった部分がこう重要になってくるんで、くるので現実的に見るとですね、あとはまあ供給できる部位がまあ この部位しかできないとか、一頭買いしないとダメですよとか、いろんなまあ条件もありますの で、 そうです、ね、なかなかこう理想はこういろんな豚肉牛肉が輸出できるのが理想ではありますけど、なかなか今現状こうそこまでできていないっていうのがですね、現状です。やっぱりね、もう僕はもうこうビジネスっていうのは常々こう団体競技だとよく思ってるんですけども、やっぱりあらゆる要素のね、要素がこううまくこうかね、重なり合わないとなかなかこう成功しがたい部分で、ね、やっぱりあるんでね、やっぱそこはなんとかこうね、せっかくなんでこう乗り越えていきたいなとは思うんですけどもね、うん、以前ちょっとこうお話聞いたときに、川口さんとかとあの 前職ですかね、なんかこういろんなコラボ商品作ったりとか、なんかこうされてたと思うんですけど、なんかそういうのも含めて、なんかこう、海外に自分のとこだけで出すんじゃなくて、なんかこう、コラボしながら出すみたいな、なんかそういうのもなんかあったら面白いのかなと思うんですけど。そうですね、まあ、コラボとまではこういかないんですけれども、例えばそのシムケチに合った企画だったり、味付け、なんかにこう寄り添ってやっていただけるこう、まあ、工場さんだったり県内の企業さんっていうのはこうより輸出しやすくは なりますね。現在もそうなので、やっぱりどれだけこう細かな調整を現地宮崎の方でやっていただくかっていうのも一つの鍵になってくるとは思うので、うんうん、じゃあいざ出したいんだけど、先ほど栗田さんが言ったように要求する資料の一つで製造工程はちょっと出せませんとか、うん、ってなるとやっぱり向こうからオファーがある商材でも出せないっていうような現状になりますので、まあ、どこまでこう寄り添って、ね、こう根気強くやっていただけるかっていうところもこう一つの鍵になってくるなとは思います。まあね、でもそれもやっぱり営業ですよね。なんかやっぱりその、まあ、どうね、やっぱりこういう取り組みいろいろさせていただいてますけども、やっぱりもう本当にこうマッチングっていうんですかね、やっぱり一社だけじゃなかなか厳しい部分が多分にあるんでね、やっぱりその辺をこうどう開拓していけれるかっていう部分ですよね。まあ、まあそういう場にね、まあ、そういう場をもともと作りたくて、この宮崎のこう取り組みっていうのが、ね、まあ、本当に第一段階っていう部分であるんですけども、で、まあ、いろんなエリアでもさせてもらってて、そのもう本当にエリア特性っていうのが結構、それぞれ本当にいろいろ多様性があるっていうか、まあ、本当にエリア特性っていろいろあるんだなとかと思ってるんですけどもね、なんかやっぱりこの宮崎っていう部分に関してはね、やっぱりこう食材であったり、まあ、皆さんね、やっぱり食べ物のことやっぱおっしゃられることが多いんで、まあ、そこはやっぱりこう今後ね、なんとかこう発信していきたいと。で、先ほどね、なんか鳥インフルエンザの部分があるんでっておっしゃってね、一番ね、お聞きしたんですけども、なんか鳥とかもね、まだまだ食材としては今度可能性的にはまだまだありますから、なんかね、確かにおっしゃられるようにこうニーズ的には、まあ、僕は結構海外の人に、東南アジアの人にはよく言われたのは、いや日本から持ってこなくても、まあ、十分地元であるよみたいなね鳥なんか日本本当にいてるしって言って、日本より消費激しいですからね、こう野菜とかもそうですしね、まあ、それでいくとね、おっしゃってはったように、加工は結構重要なポイントかなと思いますよね。まあ、生のものでは解決できないですかね。ちょっといいですか。はじめまして、萩と言います。途中からちょっと参加してます。まあ、私、いろいろ関わることが多いんですけど、例えば先ほどの介護系であれば、日本でも最大手になっている介護シューズの会社が中国でなぜうまくいかないのかとか、なんかそういうリサーチもこうしたことがあります。はい、で、あと先ほど自動車の、中古の自動車の輸出というところ。その辺も今ちょっと関わってたりしてます。で、特に福祉車両ですね。
で、今日本 の、 基本的な福祉車両が非常にしっかりしているっていうので、例えばまあそうですね、オーストラリアだったりアメリカだったりイギリスだったりで、あとは中東だったりで、逆に今そういうようなところから望まれているものが何かというと、先ほど製造過程って話があったんですけど、アシスト付き自転車っていうのが今日本から出せないか、中古でっていうニーズがすごく多くて、でそうなった時に、実は日本のメーカーがやっぱりすごく閉鎖的で、どういうふうになってるのかっていうのを出してくれないんですよね。でなおかつそれが出せることによって何がうまくいくのかっていうと、中古の自動車がうまくいった最大の理由っていうのが、取説を現地の言葉で書き換えることができたんですね。ということは、要するにそのどういうものがどういうふうに入ってるのかで、場合によると、ドバイであれば自分で直さないといけないので、そうなった時に取説にノウハウを書いてくれないと、非常に厳しいと。ですので、これ情報公開いろんなものがあるんですけど、よく日本のメーカーの方がいろんなその国を名指ししてノウハウを盗まれるからっていうことを言うんですけど、それは同時にマーケットを失ってるっていうことを、僕はよくZoomのミーティングで夜中やったり朝方やったりしてるんですけど、欲しいものはいっぱいある。でこれが先ほど出てきたブランドっていうものを好む国と、逆に言うと、まあ、本当に性能だとか機能だとか、やっぱりそういうところを突っ込んでくるところがあるので、そこを逆読みしたり、であとは実際、ヨーロッパなんかは CE 基準で、要するにすぐ訴訟ですよね。ですから訴訟に、対抗できるエビデンスがあればマーケットに乗るよっていうことは明らかに教えてくれてるんですけど、これはまあ商社さんが絡んだ時には、これが20フィートではなくて40フィート動かないと、流せませんとかで、そうなると終わっちゃうわけですよね、マーケットがね。だから先ほど出てきた個人ベースでやり取りするっていうことを、やっぱりおそらくコロナのシーズンでは要求してきてるのかなという、柳井さんおっしゃる通りで、私は同じような考えの人がいらっしゃるっていう、大変喜ばしくちょっと、参加させていただいてます。であとは食べ物に関しては、私がたまたまその GMS のある QC を全て読ませていただいて、そういう経験があったんですね。それで入ってくるものに関しては、要するにお肉であっても魚であっても植物であっても、要するに野菜ですよね、水質がどうなってるのか現地っていうのをまず気にします。これが日本の国が示しているもの以上のレベルを要求する会社の考え方ですね。だから逆に言えば、宮崎のこの辺のお水を吸った、こういう鳥だよとか豚だよとか牛だよって言ったら、なんかそこに飛びついてくる人は非常に多いと思いますよ。だから今安曇野の水を使った何々が欲しいっていうオーダーは非常に多いですよね。ですからあとは、ビール工場日本にたくさんありますよね。ですからその水質がどこなのかっていうところで、ビール工場の近くから取れた何々が欲しいとか、やっぱりそういうようなことは非常によく言われてきてます。まあちょっと私は医療とか福祉のその中古品のやり取りにも関わってる中で、たまたまいろんな流通のですね、その掟破りのニーズを聞かされることが多いので非常に興味深くちょっと参加しました。増田さんがまず大好きなんで、すいません、ちょっとじゃあオフにします。はい。いや、本当に。ありがとうございました。今日はどっちかというと、物流であったりとか、そういったテーマ的にあれなんで、ね、僕、ちょっと言ってないケースで言うと、海外が欲しがってるのは結構日本のそういうノウハウなんですよね。で、結構僕、中国がもう、15年ぐらい前僕、携わったプロジェクトがあって、でそれは結局何って言ったら、介護施設を作る基準だけを知りたかったっていうのがあって、で、結果的に、これはもう失敗事例なんですけれども、これはやっぱ盗まれちゃったんですよね。なんかこう、打ち合わせの時に写真撮られてるな、みたいなのあったんですけども、それでもやっぱり日本が誇るべきっていうのは、じゃあもう本当に車椅子がね、100% 稼働できる建物ってどうやって作ったらいいのとか。で、あとはその、介護施設のやっぱりその従業員の動くフローですよね。
まあ、やっぱ工場のその仕組み、まあ、それこそジョブズがね、ソニーの工場で感動したっていうのは、工場なのに埃が落ちてないっていう、そういったところってやっぱり、僕はそれメイドインジャパンだと、僕の中ではすごく思ってるんですよね。で、結局そのものだけじゃなくて、やっぱりそのアイデンティティっていうんですかね。やっぱそこっていうのはやっぱり日本っていう。だから牛の育て方一つとかでもね、いわば牛の育ててるの牧場ですかね。そこの言えば、その衛生状態すらやっぱりもう素晴らしい状態だっていうところが僕、一番のセールスポイントだと本来は思ってるんですよ。そういった部分をしっかりとこう、なんかこうアピールしていく。じゃあ、一番初めのね、ちょっと僕が話し出したときに言った、そのどこにアピールすればいいんだみたいなところの、まあ、窓口なのかなと。で、それがね、先ほどちょっと言っていただいた、その、より、このベースっていうんですかね、まあ、企業対、企業でもそうですし、まあ、コンシューマーでもそうなんですけども、よりちょっと、つながりやすくはなってる、この機会に、まあ、なんとかそういった部分をね、もう生産者の人はもっとアピールするべきだと思いますし、まあ、日本は本当にこう、プロモーションが下手だっていうのはね、金がね、いろんなところで言ってるんですけども、なんかそういった部分がなんかこう、ね、だって栗田さんとかでもなんかもうバリバリすごいこうプレゼンテーションの資料があればあるほど売りやすいわけじゃないですか。そうですね。はい。っていうところなのかなっていう部分で。まあなのでね、まあ宮崎っていうテーマでいくと、まあこれはもう全国もそうなんですけども、なんかもう僕はよりこう、これからはもう徹底したプロモーションの時代だと思うんですよね、セールス。うん。っていうところでなんかよりセールスしやすい状況を作っていく。で、セールスマンはよりね、その、マーケット、まあ、それはマーケットを広げていくっていうのは今までと変わらないのかわからないですけども、ね、より、つながりやすくなってる時代で、よりね、マーケティングに力を入れていただいてっていう部分で、なんかそこをもうこう、一丸となって、チームを組んで強くなれば、もう組むべきですしね、まあなんか、それこそね、先ほどね、おっしゃったあとは、このパテント書がね、うちのもんだ、みたいな、そういうところはないと思うんですよね、もうね。うん。まあでもやっぱり、まあ大企業はゆえに守られてる部分もありますし、まあそれが作ってきた歴史っていうのもあるんで、まあでも逆に言うと、それすらも僕らは恩恵として使っていけばいいと思うんですよね。っていうところで何かこう、いいアイデアとかをなんかこれからこう集めていければ、良いんじゃないかなと思っております。松田先生、これぐらいで許していただけますでしょうか。ありがとうございます。ね、すいません、はい、一つ。宮崎で皮ごと食べられるバナナって宮崎やってますよね。あれをバナナの本、要するに原産地になんか売ったりしたらすごいんじゃないですかね。その考えなかったですね。うん、バナナのふるさとにやっぱりもう物申すじゃないですけどちょっとすいません今突然思い出したのでどうやってできてるんですかね、木が違うんですかね、薄いんですかね、皮が食べれるってどういう意味なんでしょうね、味が しないのかな、なんかイメージが分からなくて、皆さん食べられたことはありますか、武田さんあるんじゃないですか、武田さん食べたことない。ないです。初めて聞いた。これはもう共通の宿題ができちゃいましたね。ああ、わかりました。実際やっぱ食べてみないことには。山形屋さんに売ってますかね。あ、売ってると思います。売ってます。僕山形屋さんに行ってね、地下行ってね、ジュース飲むんですよ。はいはい、ああ、そうですか。川越さんないんですか、食べたこと。いや、あります。あるじゃないですか、はい、あるんですけど、まあ、そんなにこう美味しいものではなかった。まあ、やっぱり独特のこうちょっとえぐみがあるというか。あ、じゃあ、剥いた方が美味しいですね。まあ、もちろんそうですね。食べれなくはないです。なるほど。はい。で、なんかそういう新しい発見もあれば、面白いですね。マンゴーを乗り越えましたよね。そうです、ね。はい。期待してます。はい、で逆になんかそういう思うね、こうなんか普段は知らないなんか商品とかね、なんか食品とかもどんどんなんか出ていくと面白いかなと思ったりしますので、ぜひ川越さん、そういう、こういうの入ったよみたいな、教えてください。わかりました。
多分皮ごと食べれるバナナはあの初回ロットしか売れないんでしょうね。それこそなんかブランドをしっかり作ればねロングセラーになるんでしょうね。木箱に入ってますね。その木がやっぱり宮崎の何々を使ってる木とか、あ、木だ、はい、箱とか、はいはい、宮崎尽くしですね。あ、いいですよね。でもそういうのはね、とりあえずもうなんかいっぱい集めたいですよね、なんか。実はこれも宮崎だよみたいなところとか、なんかすごいいっぱいありそうですね。うん、なので九州、やっぱ最近なんかお話聞いてて、九州強いなっていう印象はありますけどもね。うん、なんか僕、京都なんですけど、京都が誇るもんって結構意外と少ないな思いますけどね。うん、なんか豆腐うまいとか言われてもピンとこないですよね。なんか湯葉うまいとか言われても。どこで食っても同じは思うんですけどね、正直。ここのうまいはと思ったことないですからね。うん、だからもうそれでいくと、そのなんていうんですか、産地っていうのがあるっていうところ、やっぱりあの強いなと思いますけどもね、あのそれを育てれる土壌があるっていうところが、うん、なんとか探していきましょう。広めていければ。増田先生、大丈夫ですか？で、まあ、ちょっとね、時間も。はい。はい。まあ、ちょっと。時間も来たところで、川越さんのちょっとこう最後に一言ちょっといただければ。ぜひ、はい、まあ、まだまだこう、まあ、もちろん県内のものもそうなんですけれども、日本のものっていうものを、まあ、魅力もそうですし、伝えきれてない部分がまだまだたくさんありますんで、まあ、まずは宮崎のものを知ってもらうことから始まって、いろんな、まあ、国にですね、いいものを、まあ、輸出できれば一番いいかなと思ってます。はい、頑張りましょう。はい、頑張ります。県内、国内、海外と行きましょう。はい。ありがとうございます。もし何かこう出したいっていう人がいたら、食品で川越さんにご連絡をしていただければと思うので。はい、またまた、はい、今後もよろしくお願いします。クイズさん、なんか大丈夫ですか、最後一言。いや、僕はもう大丈夫です。はい、大丈夫ですか。大丈夫です。まあ、あの実際物流会社なんですけど、今回食品を初めて正直なところやらせてもらって、すごくなんか可能性を感じて、今は食品の方でいろいろと取り組んでて、まあ、タイガーでもいろいろとちょっと食品を絡めたちょっと新しいビジネスを考えているので、またそこも今ちょっとまだ言えない部分が多いんですけど、ある程度言えるようになったらまた皆さんに報告していきたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。矢作さん、武田さん、言い残したことないですか？あの、じゃあ、あの終わってからでもいいんですけど、今実はあの一人暮らしの人が圧倒的にやっぱり国内がもう多いんですけど、海外も増えてきてるので、あの実際ちょっと試してるんですけど、あのいわゆる、長芋っていうか、長い芋が実にショートで、流通に回らないやつっていうのをかき集めてちょっとトライアルをしてるチームがあって、非常にあのレスポンスがいいですね。はい、まあちょっとこれは世界的におそらく今後出てくると思いますよね。あの大型の食材ではなくて、やっぱり小さいスモールサイズ の, あの流通っていうのは増えていくと思いますね。これは僕も、GMS のちょっとお手伝いしてる中で、いろんなところであのテストをしてるんですけど、早く、なくなるというそういうことも分かってきていますね。あの上手に、あの食材を買いに来るっていうことが行われ始めましたね。なのでやっぱりあの変化する必要があるなっていうのが結論ですね。はい、武田さん、どうぞ。あ、すいません、ちょっと最後に通関の件なんですけども、あの展示会場に限って、あのカルネって通行手形やると保全措置効くっていうふうなことを僕以前ちょっと仕事でやったことあるんですけど、未だにそういうことは通用してるんでしょうか？展示会のに関しては特別処置みたいなのがあるっていうのは今も
聞いてます。それで実は、はい、増田さんに1台試乗車預けてあるんですけど、ちょっとこうやって、で、車椅子なんですね。ちょっと特殊な車椅子でして、日本国内で売り込んでても、いいと言っても、市場に出回らないと。で、これ結局、日本のいろんな規制があったりとか、今の矢作さんも一緒にやってるんですけども、その介護施設とか行っても、職員がやっぱしもうルールに縛られて、その先、ハードルを超えていかないわけです。そうすると、じゃあもう日本じゃなくて、そういう商品を理解してくれるところで持ってった方が早いのかなっていうのが一つ。それとあとはコストダウンというのは結局日本で作ってるから安いんじゃないわけですよね。海外で部品を調達したりして、実は日本企業は海外で作ったものを日本に入れてるから安いんであって、ちょっと日本人の感覚も違っていると。今僕がやってるのは東北の震災復興で助成金もらって一関の方の会社で作ってもらってるんですけれども、ここの社長が中国に負けたくねえというのがありまして実は2016年に展示会出して3年間 UAE の会社がずっと攻撃されて、で結局調べたらやっぱり中国製のまあ5、6万の車椅子と本当に日本で大したものじゃないんですけども、それが入ってるわけです。でそれがいくと、情報ってやっぱり日本のしっかりした部品を組み立てて作ってるわけであって、中国へ流れちゃうとその部品を簡略化して似たようなものを作っていると。で、機能的に、増田さん、この間乗ってもらって、力がいらないけど、自分で動かせるんです。ってことは、足が動けない人、なおかつ力がない人であっても、腕の前後動があれば動くという。で、みんないいねって言うんですけど、その先がないんですね。で、大体もう日本で僕、4、5年やってるんですけれども、みんな結局、レンタル、今、福祉ほとんどレンタルですから。例えば1万円が個人負担1000円。で9000円は自治体が払いますから、レンタル会社さんは別に個人からもらなくたって生計立てるわけです。そういう中においても結局大手のレンタル会社さんが地場のレンタル会社さん流していくので、そうすると大体1000台、2000台。定価の半値8掛けみたいなことを言ってくるという、それで今、いろいろちっちゃい形で事業しないと、今の日本の規制、特にルールばっかし作っちゃって何も動けていない。でもう会社もみんな全てそうですよね。週20時間全部規定つけると年金みんなつけなさいという。もう税金を取るばっかしの国において、企業が新たなものを作って売り込むっていうのは本当難しいです。既得権がある大手企業はまだ優遇されてますけれども、ちっちゃいところはダメであるということがありまして、メイドインジャパン、その宮崎県に限らず、いいもの、これ増田さん意外とずいぶん知ってますので、でそれをこの間も増田さんとどうやったら手を持っていけるだろうと。まず展示会見本市で出して、それやること。あと、東北の会社さんもベトナムの工場は見に行ってます。そうなると結局、日本の技術、日本の管理下において、海外で作って、日本に持ってくる。で、車椅子メーカーさんと随分付き合ってるんですけど、車椅子メーカーさんも中国に工場を持ってますが、中国市場に流す車椅子と、日本国内で売る車椅子を分けています。っていうようなことをやっていかないと、大体日本企業でどうしても製造コストを下げたいからって海外に持っていって、その現地の生産会社は、日本にはちゃんと売るわけです。と、欧米にはその会社が全部売っちゃってるので、結局日本人が努力したことが全部捉えちゃう。この部分をやっぱり日本人がもっと利口になっていかなきゃいけないと思いますし、カスタマイズはすごくうまいです、日本人は。本当にうまいです。相手の気持ちを考えているので、オリンピックのおもてなしなんて言ってますけど、今年もおもてなしないと思いますけれども、今の京都のお話にしたって、やっぱ京都は僕いいと思いますし、外から見るといいんです。外から見るといいんです。でまあ、したら僕なんか出身島根に今もう40年45年東京出てるんですけれども、そうすると出ると分かるんですね。だそういう伝え方をしてもらうことと、やっぱし日本に来てもらう、今美味しい食材は絶対その場で食べた方が絶対本当は美味しいはずです。
そういうふうななんか空気感というか、なんかそういうものの売り方をしていかないと、ただ物を売って儲けて終わりっていうやり方であったら、やっぱり日本はもう本当に先進国ではなくて後進国になっちゃいますし、それをもうあの日本国ができないのであれば、今やったちっちゃい企業であっても志があればやっていくような、もうそういうことやらないと変わらないと思います、うん、あのそれが現実かなと。で、大体矢作さんとか、まあ、松田さんとも話してるんですけども、もういい加減嫌だよねっていうのが本音でして、その単位にその目利きというか、いいものはいい価格で買うんだという、そういう文化があるのであれば、僕は積極的にタイに行きたいと思いますし、まあ、ベトナムって言ったら今中国の下請けベトナムやってますけれども、結局こんなことやったらどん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 人件費安いとこ行って最後アフリカ行って終わりなのかなという、もう一つはだから日本でものづくりをもう一回復活させなきゃいけないという二つがあると思います。あのこれ政府がやらなかったらもうちっちゃいところがやっていくしかないんですけども、うん、まあなかなかそれは体力を得ることなので、まあ今日はこうやってお話聞くと元気が出るかなという、そんな感じなんですねまあちょっとすみません、あのいろいろお話を伺って、ちょっと僕どんな感じかなと、宮崎の話全部かなと思ったってずっと聞いてたんですけども、で九州実はあの農産物以外であの工業製品もすごいですから、あのソニーさんなんかほとんどみんな長崎ですし、宮崎も一時僕半導体関係にの会社にいたので、小松金属とかって半導体やってますので、九州自体がものづくりをする文化があると思います。だからその九州から出すものが食品じゃなくても僕いいんじゃないかなっていう気はしています。ちょっとすいません、そんなことで、ね、最後ちょっと話聞いてたので、あの非常にちょっとあの、うん、日本国というか全体にちょっと今あのコロナで余計にイラついてるんですけどもまあそんな感じのこと言ってすいません、最後、失礼します、どうもすいません。いやもうあのぜひ改めていろいろとね、あの ご教授いただきたいないやでも僕ら本当に教えてもらいたいことがたくさんあるんですけどね、なかなかそういう機会があの恵まれない世代っていうか、僕はあの今今年47になるんですけども、本当にこうブランクっていうんですかね、女先輩方と向こうなんか本当に狭間みたいな世代で、本当にそういったなんかご意見とか本当に教えていただきたいことがまだまだたくさんあるんですけども、ちょっとまた改めて。逆に武田さん、矢作さん、またなんかあのそういう回またやりましょうか。はい、はい、別でまたちょっとそういうのも、そうそう、あの、はい、ちょっとそれはね、今矢作さんとこの間話してたので、ちょっと増田さんキーマンになってもらってやってもらいたいなってことはありますので、よろしくお願いします。またそれはそれでちょっと、はいはいはい、今度よろしくお願いします、はい、すいません、はい、ということで、ちょっとね、時間も過ぎたので、一回ここは、あの、ここで終わりとはいいと思います。はい、あの、はい、あの、参加していただいた方、また、川越さん、今日いろんな貴重なお話をいただき、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。また、あの、こういった形で、はい、あの、宮崎のことに関しては、継続的にまだできていたと思いますので、なんかこういった逆に、ことを知りたいとか、こういった人たちいないのかみたいなところで、またさっき言った、今度はものづくりにフォーカスされてるとか、なんかそういったあの皆さんでこう、こんなところを知りたいっていうのがもしあれば、それを含めてなんかまたこういった会できればと思いますので、また皆さんよろしくお願いします。お願いします。はい。お願いします。では、閉じたいと思いますので、今日は